こんにちは、松川です。昨日、セミナーに参加してきましたので、ご報告をします。今回、股関節の基礎についてのセミナーだったんですけれども、各関節面の形状を再確認したりですとか、あと前後での治療の変化を感じるために、一定のスピードで運動したり、一定の力で動かすっていうのが大事だなぁと改めて感じました。今回セミナーでお世話になったリハビリマーノさんでは様々なセミナーなどやってますので、ぜひチェックしてください。リンク貼っておきます。